8月2日朝、外は快晴だ、北海道をダラダラ旅する旅物ギャルゲー北へ、ギャルゲーというくくりなのか旅ゲーというくくりなのかわかんないですけど、北へですの実況の今回3回目になりますね、パート1というかパート2というか、あ、おはよう、福はお兄ちゃん、北海道初日をね2パートに分けたんで、これがパート3になりますけど、部活なんだ、まあ、ゲーム的にはゲーム内的には2日目です。一人で観光することに寂しいな。前回アホしたから小鳥に案内してもらえるはずが、こういう風に 3D マップが出てきますね。 LR トリガーでマップの回転とかいないの、回転しない、なぜだ、なぜ回転しない。とりあえず JR 札幌駅行ってみましょう。誰かに会うかな。でもね、このゲーム非常にシビアでね、出会わないんですね、人に。基本的に人に会わないんですね。他のエリアに行きたい、行けるところがこんだけしかない。積んどる、ほぼ積んどるよ、これは。札幌時計台ですね。こういう光景はあんまり変わんないんじゃないかな。札幌中心部を貫く巨大なグリーンベルト。もともとは市街地が火災になった際の防火線として、明治4年に設けられた商用地だった。商用地であってる。現在はライラックやアカシアルナミギ大小60ほどの花壇、両目を演出する噴水、数々の彫刻作品などが配備され、都会のオアシスとして親しまれている。5月からは名物のトウキビの露店が立ち、一層の活気を見せる。全国的にも有名な札幌雪まつりをはじめ、夏のビアガーデンやホワイトイルミネーションなど、さまざまなイベントの舞台ともなっている。と、ガイドブックには書いてある。そんなの高校2年生が言えねえやって思ったら、ガイドブック読んだだけだった。次、行こう。次、行こう。あまりにも、寂しい、ゲームになっちゃいませんか。これが期待なんですね。一人でブラブラするだけ。ここがたぬき工事か。約200の店舗が軒を連ねる札幌最大のアーケード街。街の東西を西1丁から7丁まで伸びている。あのね、甲賀流忍者のポンポコさんがたぬき工事に来てましたよね。俺も行きたい、たぬき工事にと思いながら、まだ行ったことがない。ファッションや雑貨、飲食店、パチンコや映画館など様々な業種が集まっていることも特徴の一つ。124年の歴史を持つ老舗の商店街。すごい。この時点で124年だから、あともう6年ぐらいしたら、6年でいいかな。150年になるぞ。150周年とかになるわけだ。たぬき工事。次。誰にも会いません。誰にも会いません。平岸駅。平岸駅前に着いた。知ってる人は誰もいないみたいな。そりゃそうだよ。こういう駅前の景色とかも本当に20年前の景色って思うとちょっと面白いよね。ジョモとかあるの、ジョモとか。あ、うん、か、上のところにさ、右上と左上にあの矢印はあるけど選べない、選べない、寂しいな。さすが知ってる人は誰もいないと言いながら歩くほかない。時間潰す、朝だから多分移動できないんだよ。朝だから、日も高くなってきた。目的もなくダラダラと歩くことになるね。敵要所要所でこうカットを挟んでいかないとダメだね。北海大学、北海学園大学なのか。でも位置的には北海道大学だよね。位置的にはね。ちゃんとここの文字も読めますね。わかりますかね、ここの文字がね。この文字がちゃんと北海大学になっている。あ、人がいますね。おそらくこれは椎名カオルさんですね。こ
シーナ誠さんだ。なんか冒険家の人だ。話しかけるよそりゃ、せっかくなんで。こうして見るとめっちゃ美人じゃない？あの、何か僕のこと覚えてますか？遅刻新しいです。飛行機の中で会った。あ、あの時の。何かご用？いえ。ああ、ちょっとお話したくて。残念ながら私今は誰かと話したい気分じゃない。ああ、ね、バッドコミュニケーションだった。え？あなたには悪いけど、今のこの時間は私にとって大切なものなの。誰かに怒ったり怒られたり、指示したり指示されたり、謝ったり謝られたりしている日常とバランスを取るために、私には誰とも喋らない時間が必要なの。そうなんだ。だから悪いけど話しかけないでね。あー、失敗した。ここもう2つとも両方ダメだ。両方ダメだ。これ積んどるかー。押した時点で間違いだった。難しいね。あえて粘る。難しい。人とのコミュニケーション難しい。高校生がな、こんな。ほんとそれ。ご、あ、あ、時間ね、そろそろ戻らなきゃ。さよなら。お、名前覚えられている。でもこれは嫌われてますね。やめとこう。こういうこと、こういうなんか一つのエピソードでもうダメですね。防御フィルターを張りたくなる。こんなん絶対無理だよ。仲良くなれないよ。なあ、つらー。リアル感あるわ。一階のゲームセンターに行ってみる。何も起きないんだよな。何も起きるわけでもなく。ヨホキャッチャーしよう。UFO キャッチャーもあるんですよ、セガの。いいえ、怖い怖い怖い。もう世界観が怖い。ホラーだ半分な。こういう UFO キャッチャー、あのゴーストスイーパー三上の UFO キャッチャー界を揉み出してしまう。横島しかもう残ってない。横島とおきるちゃんしかもう残ってなくて、他の連中が全員捕まってるやつ話な。これ取りやすそう。どうなんですかね。ああ全然ずれてるわ。難しいなぁ。連打すりゃいいんだろ、連打すりゃ。難しいね。押しすぎても落ちるし、押さなさすぎても落ちるみたいな感じの絶妙のパワーバランスのやつだわ、あれは。
さあ、とこんなもんよ。なんなんこれ。なんなんこれ。しょんぼりだなぁ。むなしい。時計台です。時計台に行ってみます。札幌農学校の演武場としての明治11年に建てられた。塔の紙面に配された時計はボストン市ハワード社によるもので、金は東京の公務省赤羽工作分局制作。始業終業の時間を学生に知らせるとともに、札幌市民にも時を伝えられていたといい、現在も都会の雑踏に紛れながらも当時と変わらぬ澄んだ金の音を響かせている。とガイドブックには書いてある。こうしてみると結構いい感じだけどね。こうしてみるとね、下からこう煽りの構図で行けるところがなくなっちゃった。ちょっと時間どっかで潰そう。森が何もできない。時間を潰しました。午後になってきた。ブラブラしてるけどな。行けるところが増えるわけではないですね。北海大学、今のところここぐらいしか人に会わなさそうというのがある。誰もいない、いないよということで時間通します。あ、もう夕方、もう帰る時間だよ。見るだけ見ちゃった。いろんなものもう見ちゃったよ。たぬき講師。あら、映像は違うんだけど何もない。帰ろ。一応もう行けるところもないね。帰ろ。しょぼーん。おかえり。ちょうど食事の用意ができたところだよ。ただいま。間違えたな。おかえり。しょぼーん。あ、お母さんだ。何も驚くことないだろ。驚くよ。2日連続で家にいるなんて。最近時間のやりくりができる程度には偉くなったのさ。人の話をしっかり聞こう。このゲームは無駄なことを言おうたら大切なあれをこう逃しちゃったりする。もう準備はできてるよ。あの日、あとは役ばっかりだ。それ聞いたら急にお腹空いてきちゃったね。お兄ちゃん、ジンギスカン好き？食べたことないよね。普通高校生ぐらいだったらね。やっぱり北海道って言ったらジンギスカンだよね。そうなんすか。そうなんすかね。まあ嫌いじゃないよ、ジンギスカン。ちょっとね、臭とか土みたいな、そういう臭みがあるけど、それも含めてうまいと思うよ。ちょうどいい感じに焼けたところだ。まあない方がいいものなのかもしれない。たくさん食べるといいよ。それじゃあいただきます。いただきます。うまい。食レポ、アザラシさんの雑食レポ。アスミカツや肉はジューシーで、ラム肉独特の癖が全く感じられない。肉汁の味が染みた玉ねぎやもやしはシャキッとした歯ごたえを残したからも、ほんのりと甘い、ほんのかに甘い味を出し、はっきりとその存在を主張している。醤油をベースにした甘辛いタレはこってりとしながらも後味爽やかで、これならいくらでも食べられそうな感じだ。どう？おいしい？
危ねえ。おお。よかった。あいつ打たないと。食べ慣れてないだろ。だからちょっと心配だったんだよ。この肉はね、近所の肉屋さんから特別に分けてもらった国産の生肉なんだ。お最近はオーストラリア産の冷凍肉が多くなってきたからね。お兄ちゃん、こっちのお肉も焼けたよ。違うからやっぱり、はい。北海道じゃ、だいたい各家庭に1個はジンギスカン鍋があってね。これ北海道の本当ですか？ずっとポピュラーな料理なのさ。本当ですか？お花見の時とか、海に行った時とか、キャンプに行った時とか、みんなでジンギスカン食べるんだよ。バーベキューの代わりにジンギスカンって感じなんだろうね。あ、もらおうかな。まだまだたくさんあるから、どんどん食べてね。相槌打たないと。ちょっと作りすぎちゃったからさ。聞いてると選択肢が出てこないんで、相槌打たなくちゃっていう。ほんと、あんたがいて助かったよ。いやいや。やっぱりみんなで食べると楽しいよね。ほんと、いいもんだね。だね。こういうのってさ。こういうのってさ。小鳥、どうしたんだ？どうしたんだい？なんか、思い出しちゃった。父さんのこと、今悲しみを背負っているこの親子は、昔はお父さんがいて、ちょうど今みたいにおいしいおいしいって何度もおかわりしてご飯食べてた。お肉の脂身が好きで、鉄板に塗るラードをお母さんの目を盗んでパクって食べちゃったり、想像してしまって。昔やった時には全然何とも思わないけど、今このなんか話聞くと泣きそうになるな。想像しちゃうわ。そういうのがあったんだろうなっていう。7年前に事故で死んだ。あの人ジンギスカンが大好きで、だからこうして8月2日には毎年ジンギスカンを食べることにしてるんだ。大変な日に来ちまったぜ。おつやみたいにしてジンギスカン食べたっけね。つれえ。私も小鳥も嬉しいのさ。みんなでニコニコ笑いながら食べるジンギスカンがこんなにも美味しいんだって思う。来年は？来年はどうする？来年は来れんぞ。湿っぽくなっちまって、ね。湿っぺえ。さあ、食事を続けて。だって来年はまた二人じゃん。ほらほら。早くこの小鳥が彼氏の一人でも捕まえて持ってくる。これも北海道でしか食べられないよ。来年おられるか限ら限ら。餃子ニンニクを食べてた。これまた不思議だし。この中に あるね餃子ニンニク。歯ごたえはわけぎのような感じで、でも味は確かにニンニクだ。どうだい？おいしいかい？おいしいっす。これ言わないと。食べてから言うのもなんだけどさ。言わないと。餃子ニンニクには一つだけ大きな欠点がある。めっちゃ口が臭くなるって話だろ。餃子ニンニクは確かに美味しいし栄養もある。でもね、食べるとものすごく匂うのさ。その匂いは普通のニンニクよりもはるかに強い。本当か？明日デートの約束とかしてるんだったら今すぐ断りの電話を入れておいた方がいいよ。大丈夫だ。いくらハンサムでもニンニク臭い男は嫌われるからね。大丈夫だ。そんな予定はないです。お母さん、札幌の街をただ一人ぼーっと歩いてたから、この日一日。後で牛乳飲んだら匂いなんて消えちゃうよ。それは根本的な解決にはならないね。ニンニクと牛乳の混じった匂いになるだけさ。もうお母さんたら。皆さん聞こえてますでしょうか、このジーって音が。ジンギスカン焼ける音が流れている。芸が細かい。ねえお兄ちゃん、明日誰かとデートの約束してる？全然。それじゃあ私も餃子ニンニク食べちゃおうっと。え？これで私もニンニク臭くなっちゃったから、お兄ちゃんの匂い気にならないよ。ねえ、明日一緒に小樽に行こうよ。小樽！餃子ニンニク、小樽！小樽行きたい、小樽行きたい、小樽行きたい、小樽行きたい。冗談さ。
それじゃ、ごちそうさま。はい、ごちそうさま。やった、ホタル行けますよ。札幌の街は案内してもらえなかったけど、ホタルには行けます。イエーイ。食事を終え部屋に戻ってきた。さてこれからどうしようか。風呂だな。とりあえず風呂だな。風呂入ろう。じゃあプレゼントとかってさ、渡せたりしたのかな。ふう、いい湯加減だ。今日は一人で大通公園を歩いたっけ。街を一人でブラブラするのもいいもんだな。寂しかったぞ。ブラブラ歩いてました。でも一緒に歩いてくれる誰かがいたらもっと楽しかったかも。そんなことを考えても仕方ないな。椎名かおるさんと会ったのは確か北海大学だ。彼女ベンチに座ってずっと本を読んでたっけ。もっと親しくなりたい気もするけど、いや全然こんな高校2年生、中2じゃないけど高校2年生ぐらいはさ相手にされんよ。なんかそんな空気まとっとるもん。うん、全然ダメだ。なんかこのゲームをさ、それこそ十数年ぶりにやろうと思ってさ、椎名かおるさん、あのキャラのことは知ってるからさ、こういうキャラがいたなっていうの、あっちの方に行けるのかなってちょっと淡く考えてたけどさ、全然取り尽くす島もなさそうだったな。さっきの感じのやり取りするとね、はあ、成長の跡が見られないなと思いますね。とりあえず、じゃあ、3日目。ここで。3日目じゃない、2日目だ。第3回にして、第3回にして、2日目の、札幌観光会でした。次回はね、小樽の方に行こうと思います。とりあえず、小樽会をお楽しみに。ほなまた。